うん、あなたは不思議な子ね。また修行をしに来なさい。それじゃあね。なぜ私は歌を歌ったの？私にとっては何の考えもない曲のはずなのに。黙りなさい、シクル。私は敵になる。ナコルルが戦いから逃げようとする限り、無駄な感情などいらない。ナコルル。あなたには幸せになる資格なんてないのよ。宿命からは逃れられない。幸せになる資格はないのよ。そう。あなたは戦わざるを得なくなるわ。すぐにね。何をそんなに急いでおるのじゃ？急いだところで目的地は逃げぬぞ。どんな用事で急いでいるのか、私らが当ててやろう。むむむむむ。倒しに行ったが返り討ちにされ、泣く泣く逃げ帰るところであろう。はー、出た！お前はひょんなところで手に入れた宝石のために秘密組織から命を狙われ、美女と一緒に逃避行している最中であろう。
80数える間にカムイコタンを一周している最中だな。それなら何をしているというのじゃ。まったくじゃ。でも当たってると言えばよいのじゃ。しかし他の理由など考えられんぞ。マナリに会いに行くわけでもあるまい。本当？もちろん最初からミカトはマナリに会いに行こうとしていると分かっておったわ。もうバッチリじゃ。バレバレじゃ。丸わかりじゃ。ちなみにマナリなら家にはおらんぞ。マナリにも関係がある昔話なんじゃがの。欲しいことをした。よっしゃ、それでは勝負じゃ。今回は音楽に関する問題を出すぞい。脳には包みという楽器が欠かせない。ところで包み草といったらどんな花のことじゃ。そうじゃそうじゃ。大きな腹をした人のことを楽器に例えて何というのかな。そうじゃそうじゃ。西洋歌舞伎とも言われているのはどんなものじゃね。悲しいことじゃ。音楽の音階ドレミの元ができたのはいつのことじゃ。私たちが使う道具、鹿笛は何のために使うのじゃ？
そうじゃの。私たちの祭りなどでは恋の歌が披露されることがあるのじゃ。ではその恋の歌を指す言葉は次のうちどれじゃろうか。それはないじゃろ。笛という楽器には17本の管がつけられているのじゃが、その中には空気の通らない飾りの管がある。というのは本当かの？悲しいことじゃ。和楽器の総称ともいえる言葉は次のうちどれじゃ。太鼓やドラなど打ち鳴らすための棒の名前は何というのじゃ。確かにそうじゃの。陣太鼓というのは一体どういう時に鳴らす楽器じゃね。そうじゃそうじゃ。して昔話を聞かせてやろう。私ら三人はお湯だた長老様に恋をしておった。美男と美女と人間型の怪物みたいの甘く切ない物語なのじゃ。誰が怪物じゃ。自分が一番怪物みたいな過去しくさってからに。黙らっしゃい。うるさいの。わかった。それじゃあ感動の名場面だけお送りしてやるわ。映像はじめ。お湯だった？結局私たち三人の誰とも付き合えない、そういうのね。ああ、俺は長老にならなくてはいかん。長老は妻をめとらないのが定め。分かってくれ。それに俺は三人とも好きなんだ。卑怯だと言われるかもしれないが全員が好きなんだよ。一人に決められるものか。すまん。俺は長老となるために修行の旅に出る。しばらく会えなくなるが達者でな。ああ、お湯だった、あなたのために歌うわ。歌い手である私たちのすべてをかけてあなたのために歌う。聞かせてくれ。
いやらしじゃの。涙なしには語れないの。まったくじゃって。これが私らとお湯だたの恋愛話の締めくくりじゃ。そんなことは知らん。いや、マナリも私らもカムイコタンの歌い手ってことで関係があるかな。オンチのマナリに比べたら私の歌声は小鳥のさえずりのようじゃがな。お主の声は小鳥がさえずっているというよりも大森を引きずっているような声に聞こえるがな。大森を引きずっているってどんな音じゃ。マナリを探しておるんじゃろ。居場所を知っておるぞ。約束じゃから教えてやろう。カムイコタンの外れの森へ歩いて行くのを見たぞ。何をする気じゃろうな。遊んどらんで歌の練習の一つもすればいいのにな、ね。